提供シャボン玉ホリデー。こんばんは皆さん、小島正夫です。今日のシャボン玉ホリデーは楽器のいろいろについて申し上げたいと思うんですが、そうですね、はい、これがトランペット、これがトロンボン、最後はテナーサックソン。今この3つの楽器をいっぺんに音を出してみたいと思うんです。よろしゅうございますか。私の合図に揃って出してくださいよ、はい、いいですね。それでは1、2の、シャボン玉ホリデー、楽器で遊ぼう、ピーナッツ。シャボン玉ルルルルルルル、シャボン玉ランラランラランラララ、ロマンティックな夢ね、丸い素敵な夢ね、リズムに乗せて運んでくるのね。ホリデーホリデー、シャボン玉シャボン玉ホリデー。どうでもいいんだけど、どうしてそんな憂鬱な顔してんの、ピーナッツ。なんだか気分が乗らないのよ。ああ、そういう時言ってよ。そういう時はこれだよ。ダメよそんなの。頭がさっぱりしないの。さっぱりしない。うん。じゃあそういう時はね、これこれ行こう。違うのよ。髪の毛の具合が悪いのよ。いや、そういう時はこれ行こうよ。分かってないわね。髪の毛をきれいさっぱりしたいの。あ、そう。そういう時はこのほら、あのこの牛乳シャンプー。やっと出したわ。手間を取らせ。花さんともあろう人が何としたことでしょう。髪といえば牛乳シャンプー。パッと気づいてくれなくちゃ。バイオリンの音色の美しさを保つためには常に調律が必要。髪の美しさを保つためにも常に手入れが必要です。牛乳シャンプーは純度が高く、わずかの量で豊かに泡立って一点の汚れもとどめない清潔な髪、美しい髪を作ります。完全中性です。たびたび洗っても髪を傷めます。乾いた髪にしっとりしたツヤを与え、汗まみれの髪を柔らかく仕上げます。キャップをくるりと回すだけでシャンプーを楽しんでいただけるワンタッチキャップの牛乳シャンプーもこの夏からお目見えしました。お試しください。I'm on my way, you'll go your way. Crazy rhythm from now on way through. Here's where we have the showdown. I'm the hi-hat, you're the lowdown. Crazy rhythm, here's goodbye to you. They say that when a high road meets a low road, walking the low Broadway. Soon the high road hits a low road, and it's a shame, and it's a brain. What is the prohibition? You put up the same condition. Crazy rhythm, I've gone crazy too.楽器を区分してみますと、弦楽器、
管楽器、打楽器、この3つになりますが、弦楽器の花というのは言うまでもなくバイオリンでございまして、その醸し出す幻想的な雰囲気は他の楽器に数段優れております。お聞きのようにバイオリンは非常に高い音を出しますが、ここにございますコントラバス、これは低い音を出します。どうぞ。ね、今鳴ってたのはクラネットです。クラネットは木管楽器の花というんでしょうか。同時に私が今聞きましたこのトランペット、これは真鍮管楽器の花ということができます。
はピアノです。皆様おなじみのクレイジーケイトでございます。では編み物機はクレイジーピアノをどうぞ。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォー。ダメじゃないか、ちゃんとやってくんないか。もっとパッてやるんだ。パッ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 パラパタッとーってくんの。いいね。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォー。パッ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 パラパタッとー。皆さん、続きましては今度はハーモニカでございます。もうハーモニカは一般ご家庭でおなじみでございまして、今日は独特のまた変わった演奏方法でお届けいたします。では、3、4、ほら、ういっしょ、ういっしょ、ういっしょ、ほら、ね、バカ、もういいんだよ。楽器というと皆さんすぐトロンボンとかトランペットとかそんなことをお考えになるんですが、私どもの日本にだって昔から素晴らしい楽器がたくさんございます。おーおおおお、thank you.
first night of being out on the streets. It sounds so dark and heavenly. You hear angels singing when you start to beat. Your heart will be welcome to it. Still, Peter Ray. 楽器はいいけどもね、どうもあれは高くてという方がたくさんいらっしゃるんですけども、でも考えてみると我々の身の回りにこんな素晴らしいものがたくさん楽器になります。例えばこれです。枯れ葉よ、枯れ葉よ、枯れ葉よ、歌い手っていうものは大抵バンドの前に立って歌ってるんです。でも中には自分たちで楽器を演奏しながら自分たちの伴奏して歌うトリオロスパンチョスなんてのもありますね。それから先だってまいりましたフォーフレッシュメン、これなどは自分たちでコンボの演奏をしながら自分の歌の伴奏をいたします。で今日は一つダークダックスにフォーフレッシュメンのスタイルでやってもらいましょう。 Somebody loves me, I wonder who, I wonder who she can be someone for meSomebody loves me, I wish I knew. Who can she be, who won't it be? For every girl that passes by, I shout, ba-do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 , maybe you are meant to be my loving baby. Somebody loves me, I wonder who. Maybe, maybe it's you, it's you, it's you.世界で一番古い楽器はハープ、立本ですね。今日は特にベルリンから世界一のハーピストケイ・ターニーさんがおいでになりましたので模範演奏をしていただきたいと思います。はあ、いや実に素晴らしい。私は未だかってね、こんな素晴らしい演奏は聞いたことはございません。感激しました。いやね、どうしようかな。は調子乗んな、この野郎め。あるんどばへりんじゅはりるはりじんじゅらはらりんじゅはらりりはらあるんどほらあっI'm not afraid of the dark.
ラテンアメリカ音楽ではたくさんの打楽器を使います。例えばギロとかコンガ、ボンゴ、クラベス、それからタンブリン、それにカスタネット、こんな楽器があります。1961年、アート・ブレイキーとのドラム合戦以来、エルヴィン・ジョーンズ、マックス・ローチ、シェリー・マン、ロイ・ヘインズ、フィリー・ジョー・ジョーンズ、ジン・クルーパと7人の世界的ドラマーとドラム合戦をした世界記録を持つ男、白木英夫に対抗する8人目のドラマーは、ついちゃ大変です。今晩のシャボン玉ホリデーはこの楽器について、お届けいたしました。悲しい時も寂しい時もこの楽器を奏でると何か
気持ちが晴れ晴れといたします。楽器を吹くとまた奏でる、大変にいいことですね。ピーナッツも好きなんですよ、下手の横好きでね。だけどね、あんまり人前で吹かない方がいいと思うな。お嫁さんのもらい手がなくなるから。